はい、新関門トンネル入り口に来ました。はい、こだま860号がですね、関門トンネルにちょっと頭を突っ込んだ状態で、このように留置されているという。ああ、回送という文字は見えるでしょうか。はい、このように止まっております。いつも撮影してるの。モーター音が聞こえますね。モーターというか、はい、ここはやるなんで静かに来ます。小倉北区は下富野というところです。下富野2丁目、まあ、こういう風にですね、新幹線ここで留置してます。なんでトンネルの中に少し入った状態で留置するんでしょうね。こうやって新幹線が夜ね、こうやって停車してくれるなら僕もこの辺に家買おうかな。あ、で新幹線、のぞみ59号じゃないですか。あ、来ました来ました。 N700A です。住宅街なんですけど、結構新幹線も静かに走ってますね。はい、ということで以上。